まさか一瞬で脳を貫かれるとは。あなたを拘束させていただきます。抵抗したければお好きにどうぞ。ほう、主がわしの相手をしてくれるのかの。相手いいですね。これは楽しめそうです。なめるでないわ。核撃魔法。今の魔法はなかなかお見事でしたね。精霊召喚。確かに悪魔は天使に強く、天使は精霊に強く、上位精霊を呼び出したのは正解です。ですがほらね、私の敵ではありませんよ。上位精霊じゃぞ。どうぞ物理的にお好きな攻撃をしてみてください。魔法を使わぬ悪魔などわしの敵ではない。金色の瞳、赤い瞳孔、この圧倒的な強さ。まさか、もしかして原初の。あなたは相当に賢いようだ。おや、もう終わりですか。無事に初仕事を終えたことを言っていただくとしましょう。